最後のこの5番目の脱炭素社会の実現に入っていきます。これ5つに分けていまして、CO2 削減効果の見える化。これはシーズン12で詳しくお話しています。で、社会実装技術。で、個人の行動変容。これは行動経済学ですね。これはシーズン10で話していまして、で、日本、世界というふうに分けています。では、CO2 削減効果の見える化のところです。まず1つはですね、どれだけ今から設置できるのかという導入のポテンシャル。そして、ライフサイクルアセスメントですね。で、これの定義はですね、ある製品やサービス、これ太陽光発電です。太陽電池パネルですね。のライフサイクル全体。資源採集、で、原料を作って、で、製品を作って、流通消費して廃棄、リサイクル。このライフサイクル全体。またはその特定段階における環境負荷を定量的に評価する手法。これをですね、ライフサイクルアセスメントと言います。で、太陽電池の例で言いますと、こういうふうになっていまして、この例はですね、単化粧シリコン、多化粧シリコン、微化粧シリコンですね。で、CIS、カドテルと。こういったですね、原材料の取得から、それでモジュールを作って、それを一旦ストレージしてですね、トランスポートトゥリージョナルストレージとあるので、その地域に一旦持っていって、それから太陽光発電のシステムの現場に持っていって、で、他にはですね、画台とか、電気回りですね、とか、インバーターとかを持っていって、で、実際使うと。で、その時はもちろん O&M をすると。で、それが終わったら、取り外してリサイクル、あるいは埋め立てをして、で、最後に回収された材料というのもあると。で、これはエンドオブライフということになります。これを全体をですね、評価して環境負荷を見るというものがライフサイクルアセスメントです。で、そういったのと深く関係するのは、このエネルギーペイバックタイムですね。単純にペイバックタイムと言われることもあります。これはノンリニアブルエナジーペイバックタイムというのが最近使われていて、これはですね、この定義は、再生可能エネルギー以外の電力、エネルギー、つまり化石燃料を使っているものですね。で、その電力を取り返すためのペイバックタイムということです。再エネがですね、割合が増えてきているということですので、再エネ分の電力は加味せずに非再生可能エネルギーを回収するのに必要な時間ということになります。で、それで言いますと、単化粧シリコンで1.2年の稼働で回収できるし、多化粧も1.2年、シアスも1.3年、カドテルが0.9年という、こういったですね、1年そこそこの期間でですね、太陽光発電のシステムを作る。そのエネルギーっていうのは、太陽光発電で発電する電力で保証できると。埋め合わせができるということになります。で、その定義ですけれども、もう一度言いますと、ライフサイクル中に投入されるのと同じだけのエネルギーを、発電するのに必要な稼働時間ということです。関連するものとしては、カーボンフットプリントですね。製品が販売されるまでの温室効果ガス排出量。これ、LCA に含まれると思います。出てくると思います。で、エコロジカルフットプリントというキーワードもあって、人間活動が環境に与える負荷を資源の再生産や廃棄物の浄化に必要な面積として表すというのが、これがエコロジカルフットプリントです。以上がですね、CO2 削減効果の見える化に関する、キーワードでした。で、次に、社会実装技術です。実際に使っていくときに必要とされる技術。で、一つが、平準化です。これがシーズン12で詳しくお話ししています。これは何かというと、発電のピークをシフトさせると。例えばですね、設置方位を変えたり、垂直設置をしたりすると。で、それのイメージがこれなんですけれども、通常のものが真ん中でティルトとかっていうのは傾いてですね、南向きに傾けて置いてる場合ですね、午前から午後にかけて、もちろん南中時にピークを迎えると。これ発電のピークがここにあると。で、それに対してですね、これを平準化したいと。この真ん中だけじゃなくてですね、こっちを左に寄せたり、右に寄せたりしたいと。そうなった場合には、西向きの垂直設置にすると、午後の方が発電量が増える。東向きの垂直設置にすると、午前の方が発電量が増えるということで、この3つを組み合わせるとですね、台形に近い形にできるというのが、これが平準化です。なので、大量の太陽光パネルをですね、全部同じ方向に置くと、このピークがどんどん高くなっていくところを、この向きを変えたりですね、角度を変えたりすることによって、平準化が可能であると
という電力系統への負荷を、負担を下げることができるということになります。平準化のために重要と考えられるのが、エネルギー貯蔵ですね。蓄電池。まあ、EV にあるものとか、まあ、定置型のものがありますし、あとは水素ですね。これは燃料電池。あと、まあ、揚水力というのも挙げられると思います。で、その他には、あと、風力とか、まあ、バイオマスですね。他の再生可能エネルギーとの連携も挙げられます。で、次に、社会実装技術に関連するキーワードとしては、ネットゼロエネルギー X。これ、ZEX ですね。この X にハウスとかビルとかシティが入ってきます。そして、やっぱりエネルギーマネジメントシステムというのが重要であって、この発電量とか需要を予測すると。で、それには日射量予測とか、もちろん天気予報というのが重要になってきます。あと、エネマネとしては、この需給を調整したり、あと最適化と。まあ、これにはですね、人工知能、AI の力を借りると、まあ、自動化に向いているということで、まあ、これはシーズン8でですね、詳しくお話ししています。あとは太陽光で発電した電力ですね。まあ、これをまあエネルギーキャリアと動かすという意味で、例えばまあ水素に変えると。それにはまあ水の電気分解をするというのもありますし、まあ、これアルカリ型とかペム型とか、でそのペムにはナフィオンというものが使われると。まあ、そういったキーワードが挙げられます。で、まあ、太陽電池ではないんですけれども、まあ、人工光合成として、まあ、光触媒ですね。で、シーズン13で詳しくお話ししています。で、その種類としては、まあ、太陽電池にも使われるんですけれども、TiO2 とか、BiVO4 とか、WO3 と、まあ、こういったような材料が考えられます。で、太陽電池とまあ非常に近いのが、この半導体光電極というものでして、まあ、図で言いますと、このような感じで、こう、酸素を発生する側の電極、そして水素を発生する側の電極、で、その材料を工夫して、まあ、ここにまあ光を当てると、半導体光電極。当てることによってですね、こう総合的な効率としては、まあ 3.17% の、まあこういった優位な数が得られているということになります。で、ここで使われている電極、半導体光電極というのが、まあ太陽電池の光吸収層でも、まあ注目されている、この CZTS などがあります。で、その材料としては CIS とか CZTS ですね。で、エネルギーキャリアとしては、まあアンモニアもありますし、有機ケミカルハイドライドというのもあります。そして、社会実装技術としては、やはり災害対応、レジリエンスも挙げられまして、この EV の独立電源としての利用っていうのも注目されていて、これはまあシーズン15でお話しています。そして、ライフサイクルマネジメントとしては、太陽光発電システムのデューデリジェンスも重要であると。どれぐらいの価値があるのかという、そういう判定、審査ですね。そういうものが重要であります。